かん、え、これいかん、え、これいかん。カフェチャンネル、こうなんかいつもと違う雰囲気でスタジオでやってます。ゲストにマイティに来てもらいました。はい、はい、マイティでーす。こんにちは。はい、はい、今日こっちちょっとじゃあ、はい、なんだ、自己紹介、こっち、はい、自己紹介こっちで、はい、マイティです、こんにちは。今日はですね、ちょっと雰囲気を変えてみて、なんとすごい豪華なスタジオで収録する形になってますので、ちょっと私の方もドキドキしながら、どんな催眠にかかっていくのかなって楽しみにしてます。よろしくお願いします。ありがとうございます。はい、自己紹介か、私なんかなんか告知とか、ね、告知、うん、はい、私は今女優業や MC 業、グラビアの仕事をしておりまして、来年の1月の17日から21日まで、ザムザ阿佐ヶ谷という劇場でですね、寺山修司の朗読劇ということで、大久保千代田雄一座の、そう、寺山修司の朗読劇をやりますので、ぜひぜひチケットの方販売しておりますので、見に来てくれたら嬉しいです。はい、朗読劇みたいな感じなんですね、今回は。朗読劇ですね、はい。なので朗読劇といっても、本を読んで読み聞かせるというよりかは、ちゃんと本を読んでじゃなくて、ちゃんと頭でセリフを覚えてきて体で表現するっていう形なので、まあ、普通の朗読劇というよりか、どちらかというと、まあ、舞台に近いものになります。はい、そうですね、前一回ね、ちょっとおととしぐらい見に行ったあの場所ですね、うんうん、そうですね、はい、いい雰囲気のね、はい、ぜひ見やすいしね、行ってほしいですね。そうですね、はい、はい、あれ、概要欄というか、そうですね、概要とかも、X の方で、はい、X の方で告知しておりますので、そちらの方飛んでいただければと思います。はい、何やるっていう、連発熱い気持ちいいところ、はい、行っちゃいましょうか。はい、失礼します。持ってきます。嬉しいですよね、はい、持ってきます。すかさず持ってくると、いつものスタジオに来てますよ、いつもの大久保のスタジオに来てますよ、いいですけど、ただ一つずつ持ってきます。あれ、あれ、今日、あれ、移動してきたんでしたっけ。いや、こっちがいいっていうから、嘘、かかってるね、こっち、いや、いや、全然さっきのとこ良かったいや、全然なんか、スタジオもいいけど、なんかすごい雰囲気とかすごい良かったし、アンティーク調の、なんで、いや、いい、いいよ、いいよ、催眠とけ、あ、知らなかった、そのグリーンバッグね、雰囲気がいいですよね、シャンデリアとかね、そうですね、豪華な靴もあるし、まあ、催眠とかなんか魔術市のなんか館みたいなね、感じで、ちょっとまあここでなんかね、ちょっとなんかカフェとか、まあ、催眠のバーとかもね、こっちでやったらいいんじゃないかなと。ああ、確かに、ね、だから揃えなきゃいけないっていうちょっと難点はあるんですけど ね、確かに、なんか飲み物とかちょっと点数絞って、メニューとかね、ね、そうですね、たらいいかなと思います。
前結構ね、いっぱい取り揃えてたからね、うん、結局出ないんでね、あんまりね、ね、みんな催眠術やりたくて来てて、うん、あんまり飲まないんでね、うんうん、ここレンズ見ながら、はい、こっち側もしてみましょうか、はい、最後できます。気持ちいいですよね。ああ、すごい気持ちよかった。ピロッピのコスプレしていますよ。惜しいですけど、必ずそうな人たち見て、飲んでいきます。なんかこの持ってるんですよ、え、あ、あ、持ってますよ、あの、寝巻きなんですけど、寝巻きなんだ、そうなの、寝巻きなんですけど、寝巻きなんですよ、え、でも、あ、合わないですよね、なんかこの雰囲気にね、雰囲気とかいや、なんか、好きなコスチュームでいいって言ってたから、うん、あ、それ持ってきてくれて、一応何点か持ってきたんですけど、これもダメなの、ダメじゃないよ、ダメだけ、ダメだけした、ダメした、ダメした、ダメした、これ緑だから、怖いですよね。そこコウモリ止まってる。あ、止まってるんだ。え、あ、待って、あっち行った、あっち行った、あっち行った。え、なんか、なんでそんな、なんか、そんなに古いボロッチ。いつかずいてもらってくると、なぜかブルドッグの顔になってますよ。でも、自分では一切気がつかないです。不思議ですけど、必ず。今日ここで、まあ、こんな雰囲気で
催眠術やってみて。でもたまにはちょっと場所変えて、なんかもうがっつり催眠術の世界に没頭できるようなところでやるのもいいなって思いました。なんかその、うん、あれちょっとここでイベントとかね、ねえ、やってきたらいいかなと思いますね。うん、なんかまあね、催眠術ライブもそうだし、動画の方もいろんなゲストさんが出てるけど、やっぱりね、いつも決まった場所でやってるから、うん、まあゲストさんにとっても目新しいかなとか、あとまあ見てる人たちもね、やっぱ背景が変わるとやっぱ見てる気分も違うかなって思って、ちょっと不思議な世界にもっとより没頭できるんじゃないかなって思いました。ね、ここはね、はい、ちょっと Wi-Fi の状況が悪くて、ライブはね、ここはちょっとできないみたいな、ね、そこだけがあれかなと。そっか、うん、Wi-Fi がそんなあれなんですね。ここはなんか地下でダメなんだって。うん、その設備これからすればあれなんだけど、今のところないみたいなので、ね、はい、ちょっと髪の毛もね、しっかりやっとちゃんと溶かしてくださいね。はい、溶かして、はい、ぐちゃぐちゃになってます、ね。はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。